タスクこなす。手に入れようと思って気づけば2年が経っていた。これかな。2年前のリスト、そのうちほにゃららになったら手に入れないのはそんなもんということですもんね。おそらく今手に入れないと、また2年、また2年が経ち、気づけば還暦を迎えていたりして、そこからまた2年、そして2年が経つわけですね。この芝生の構想は1年以上が経っておりまして、やりたいやらなきゃいけない、気づけば1年以上。白髪も増えまして、お杉さんが爪で芝を引っかきダメにしちゃうので、お杉さんのせいにしても仕方がないので、セブルス・スネイプさん、ボスのアドバイスで、占いマンの話の中で土のことも出てきまして、ドロドロ土と濁り水、メダカが死滅してもこの水が腐らないのは、分解してくれそうな見た目がキモい虫がいますので、照明が当たるように穴開け、すべて水道水に切り替えてもいいのですが、その都度生き物が死滅しますので、数日後、熱帯魚センター桂さん方式で水がきれいになる。ここ数年一度も水交換していない水槽と水鉢、朝顔の種、娘が小学校1年生の時に持って帰ってきた花が毎年咲き、気づけば6年生。それでは2021年式、2022年式、2023年式といっぱい。毎年花が咲き続けると3年目で損益分岐点を超えるわけですね。動くときに動き、静かにするときに静かにしてみる。以前ここで土のことが書いてあったのを思い出し来てみた。どれだろう。あった、これ、これですね。あった、土曜、確かこの時期は冬の間静かにしていた土の中の微生物や虫が動き出すので、あまり引っかき回さない方がいいとか。